こんにちは、ロジャー堀です。先週気になった話題をですね、取り上げていきたいと思いますけれども、今ですね、為替が140円台を上回ってきましてですね、自動車株にですね注目したいところですね。でこの自動車株どこがいいかなと思ってた矢先にですね、香川照之さんのですね問題が出てきまして、トヨタはですね今大慌てですね。この香川さん問題、これですね株価にも影響してます。見てるとですねトヨタ株がですねあの報道以来大きくですね下がってる局面が あるんですね。この CM 起用のですね、誰をしたらいいか、これはですねもう本当にもう海外にいるですねガーシーさんにでも聞いてですね、彼今何もしてないことないですけど、あまり役には立ってないようですから、ぜひですね企業が彼を使って、まず綺麗かどうか調べてから CM 起用、これがですね大事なんじゃないかなというふうに思います。皆さんもう本当にですね、株式市場、CM で誰を使ってるか、これをですね気にしながら投資するということもですね大事な時代なのかもしれません。